これが4つ目の音色ですね。はい、はい、では残り2つ、残り2つどういう組み合わせがあるのかと。はい、普通ね、もうピックアップが2つだけであれば1個、2個、3個で直列の4個しか、まあ、パターンないかと思うんですが、これ過去動画でフェーズアウト仕様のありましたね、はい、ギター紹介だったと思うんですけど、はい、これにもフェーズアウト機能を搭載しております。はい、ということは2つのピックアップを使ったこと、使った時にフェーズアウトが機能しますから、はいはいはい、ということはパラレルの時のハーフトーンとシリーズの時のハーフトーン、なるほどなるほど、この2つのパターンでフェーズアウトのサウンドが作れるわけですね。はいはい、じゃあ今ハンバッカーだったからこの状態で、そうですね、フェーズアウトしてみましょうか。そうですよね、はい、シリーズ接続のフェーズアウトですね。はい、はい、じゃあいきますね。はい、はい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 、今までの音の中で一番高音が、うん、そうですね、出てきましたね。はい、ペチペチした感じというか、あ、そうですね、じゃあ今度はパラレル接続のフェーズアウト、パラレル接続のフェードアウト、はい、やってみフェーズアウトですね、フェーズアウト、フェーズアウト、はい。ちょっとやってみましょうか。どうですか。そのパラレルシリーズっていうところをパラレルにして、はい、それですね、はい、うんうん、違いますね。これは一番違いが明白に出た感じですけど、まず音量が結構ちっちゃくなったというか、はいはい、があったのと、ピエズにちょっと近いような音といっても、ああなるほど、はい、そんな感触はありましたけどね。あとすごい思ったのが、フェーズアウトするとどんなパターンでも音色変わらないのかなと思ってたら、シリーズとパラレル、で結構やっぱりシリーズの中のフェーズアウトのサウンドで、パラレルの中のフェーズアウトのサウンドになってますね。あ、そうですか。はい。ちょっと頭ごっちゃ、どれがどれだったか。ちょっとあのシリーズとパラレル引き上げてもらってもいいですか？そのフェーズアウトのままで。ここ。はい、そう、そこだけ。はい。はい、全然違いますね。全然違いますね。今は、今シリーズです。シリーズは何が起こったんでしたっけ？シリーズは直列で、直列で、はい、繋いでます。はい、うん、そっかそっかそっか。これは全然違いましたね。はい、違いますね。で、やっぱパラレルのフェーズアウトの方が、よりもフェーズアウトしてるようなサウンドに聞こえますね。もうフワーンとなってるというか。こちらね。はい。確かに。なるほど。これで6種類。あ、これで6種類。はい、これで6種類です。毎回すごいですね。すごいですね。こ, こんなにできるんですよね。そうですね。ということはこれ、例えばハムバッキングが2個あるようなタイプ、レスポールみたいなタイプだと、はいはい、全部でこっちで6個の音色、はい、こっちで6個の音色、プラスこっちとの掛け合わせで数種類、うん、はいはいはい、っていう音色が作れるわけですよね。いや、ちょっと弾く方も大変ですね。大変ですね。覚えるまでに時間がかかっていう。で、これが、ピックアップが4芯のピックアップですかね。4芯。はい。ですね、この情報で言いますと、あ、そうですね。ピックアップは4芯のシールド線でしかできません。4芯と言いますと、はい、これですね、ピックアップ、昔ながらのピックアップは1芯っていうのかな？ 2 芯っていうのかわからないですけど、こっちなんですよ。レスポールとか標準でついてるようなピックアップにはこういうものなんですね。で、リプレースメントピックアップとか言われるような後から発売されたようなやつ、これはこのケーブルがこんだけあるんですよ。4色、4色とあとアースかな。ああ、本当だ、まだ、まあ、違いがあるんですけど、はい、例えばセイモアダンカンで言うと JB っていう SH4 って分かります？分かんないです。ジェフベックが使ってたと言われるピックアップをモデルにした JB っていう、まあ、SH4 っていうかあるんですが、それが2芯なんですよ。うん、なるほど。で、それを4芯にしたバージョンも実はあって、TB4 ですかね、確か。っていうのがこの4芯であるんですね。なので、
JB で、JB のピックアップで、セモア・ダンカンの JB でやりたいと、これを、このサウンドを作りたいと、思ったら、SH4 ではなくて、TB4 を買わないと、ダメなんです。っていうふうに、ちょっと間違って買うと、これができないわけですね。詳しいですね。そうなんですよ。しかも JB ってジェームス・ブラウンじゃなくてジェフ・ベックなんですね。ジェフ・ベックなんです。まあギターとかそうか。ギター、そうそうそう。まあそれ以外にも、SH1 の4芯タイプとか、まあいろいろあるんですけど。4芯ですね。なるほど。はい。で、あと、例えば余談ですけども、はい、ギターで、ハムバッキング搭載のギターで、タップスイッチがあるギター、はいはい、例えばミニスイッチがついてて、それパチッとするとシングルに切り替わるものとか、はいはいはい、ありますね。上野さんのギター、緑のギターもそうじゃなかったでしたっけ？あの緑のギター、なんかここに一個ついてましたけど、はい、多分それがもしかしたら、まあ、同じようなタップ、あのシングルにする機能だったりするんですが、あ、そのような機能があるギターは4芯なんですよ。詳しいですね。そうそうそう。いやー、今日もなかなか、ね、斬新なギターだったと思いますが、はい、ぜひどんどんね、こういったギターの紹介がまた今後もね、あるかもしれませんので、そうですね、はい、ぜひ僕らも楽しみにしていますので、はい、終わりましょうか、ね。はい、足立音研マネージャーの近藤優と足立音研部長の大江の高見でした。ありがとうございました。ありがとうございました。